素粒子ワープ走行発生期間異常なし。軌道通信レーダー異常なし。ビッグワン出場位置へ。乗車フロート固定確認。中央ステーション保全のため直ちに発進する。了解。エネルギー正常。ボイラー内圧力上昇。シリンダーへの閉鎖弁オープン。メイン回路接続。接続。システムオールブレイク。ビッグワン発進。